HR やったかな、20エスティマハイブリッド。今回ねエンジンオイル交換していくんですがね、2年で4000キロぐらいかな。なのでね、エレメントはね交換前回してるんで今回なしでいきます。でオイル入れるところ、でゲージ、量とね汚れはね後から見ます。上げてねオイル抜いていきます。ドレーンね後ろ側あります。ドレーンね14、よいしょ。先にねパッキン剥がしとった方がいいです。ねドロドロです。ちょっとね30分ぐらいね抜きます。それよりねタイヤはね5年目のミシュランかな、海外製なんですがね、2年前にエアを入れたままね一切入れてないのでね、ここでね走ってるのでちょっとね異常な減り方してます。後日ねちょっと安物のタイヤを入れに行くということで、とりあえずこのまま行きます。2年前 2.8 入れてねどれぐらい残ってるか見ます。 1.8 ですね。最低でもね 2.23 ぐらいはね入れてください。これねバルブのエア漏れ点検です。ナットの緩みはねないです。この車ね飛ばさないとねマフラーに水が溜まってねこんな感じになります。アイドリングでねエンジンかかると変な音がねするのでね、なんかマフラーがポチョポチョ言い出したらね坂道上り坂でねフル加速してください。こんな感じで出てきます。ライトね磨きます。次ねヘッドライトリペアいきます。ね綺麗くなりました。30分ぐらいね経ちました。パッキンね新品変えて40でね締めます。でパッキン潰れてからね締めてください。でトルクね目安なのでねちょっとねちゃんと締まってるか確認しておいてください。ちょっとね清掃してオイル入れるところからいきますの前にねいつもね忘れますけど、よいしょ。オイルはね
けそうな感じですね。で量はね4リッター入ってないですね。 3.7 ぐらいかな、78ぐらい。ちょっと入れた量でね減り見ます。 4.23 入れます。4.1 でねちょっとしたぐらいですね。30分ねエンジンかけます。でキーオンね、ブレーキ踏まずにキーオンにして、でアクセル2回でブレーキを踏んでニュートラルでアクセル2回でブレーキを踏んでパーキングでアクセル2回で肉整備モードね。車検の時もねこんな感じです。でブレーキ踏みながらプッシュボタン1回。そうするとねエンジンかかりっぱなしになります。25分ぐらいかな経ちました。上げてねオイル漏れ見ていきます。でエンジン切るとねメンテナンスモードね解除されます。オイル漏れね大丈夫です。エレメントもね大丈夫です。ちょうどぐらいかな。もうちょっとね時間置いてからね見ますが 4.2 入りました。なのでね 0.5 ぐらい減ってますね。今回はね2年で4000キロで0.5 ぐらいでもオイルはねそこそこドロドロでした。年にね2000キロしか走らないので2年に1回でもいいかなと思います。他にもいろいろ動画出してますので見てください。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。